て巻いて巻いて。でかいね。それでかいよ。あらかな、あらじゃないような気がする。首振ってるような気がする。上がってきたわ。でっかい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 。これ途中じゃない。もうバレた？真面目に釣ってますから。もうバレる？そろそろ？うん。もうバラす？そろそろ？やめて。今年初めてじゃないかな？タチを釣るの？あんま早く巻きすぎじゃない？あ
しよまただったら自分だけ楽しい。映ってるはい、前で。うわーもうちょい持っていき。そのタモじゃちっちゃいかも。後ろのタモ持ってきて。後ろの方がいいあれでいいあれか。だけど。あれステルスはステルス。いいっぽいっすかあらではない。でも結構横に走りますね。あ、まあ、つけへんかも。大丈夫かな。逃げだ、逃げ。逃げだ。栗じゃない。小葉君。